さんこんにちは、しほチャンネルのしほです。今日はちょっと久々なんですが、こちらカルディにちょっとフラッと寄ったらいろいろ買ってしまったので、カルディでの購入品紹介していきたいと思います。今回はいいなと思ったものをね、夫と一緒にいろいろ買ってみたので、そちらを紹介していけたらなと思います。ぜひ気になる方は最後までご覧ください。それではスタート。はい、ということで今回は全部で5000円分買いました。なんですが結構カルディで買えた気がします。お菓子が結構多いかもしれないです。まずはじゃん、こちらの、桜が結構ね、いろいろ前に出ていて、バレンタインから桜系に変わりつつあったんですけども、こちらのインスタントの桜ラテ。桜ラテは人気なのか、最後1点で残りこれだけだったので、お家でねこの桜のラテを楽しめたらいいなと思って今回買ってみました。スプーン一杯でお湯ついたり、あとアイスにして飲んでもいいみたいなので、これからちょっと編集のお供とかでこちら飲みたいなと思います。桜チョコカシュー、こちらがローストしたカシューナッツをほんのりと塩味の効いた桜風味のチョコレートでコーティングしましたということで、桜系もね私好きだし、カシューナッツ大好きなので食べたいと思います。どんな感じなんだろう。あー、すっごい桜の香りがする。写真そのままのこんな感じの、ちょっとピンクが足りないかも。こちらのカシューナッツいただきます。すっごいね桜のいい香りがします。うん、おいしい。これは止まらなくなるやつですね。塩味の効いた桜風味チョコレートなので甘すぎなくてめちゃくちゃ美味しい。これもねあんまりもう売ってなくて、桜系すごく人気だったので、ぜひこれ見て気になる方チェックしてみてください。これも飲むの楽しみです。じゃあお菓子系からいきます。じゃん、こちらひまわりチョコです。これね大好きなんですよね。で久々に見つけてゲットしました。これ昔私の実家の近くのダイソーには売っていて、よく買っていたんですけども、こちら108円なので100均とほぼ変わらないぐらいの金額で買えますね。ちょっと久々に開けて食べてみます。このチョコすごく好きで、食べやすいし、なんか食感もあってとっても好きです。ぜひ食べたことない人食べてほしい。でも有名かな、こうつぶつぶカラフルになっていて、うん、美味しい。これもね止まらなくてパクパク食べちゃう、うん、こちら3袋買ったので、しばらくはねちょっと食べたいなと思います。大好きなので多分また買いに行っちゃうと思います。そしてこれも美味しそうで買いました。じゃん、こちらのダージリンティーエキス入りのマシュマロです。私紅茶が大好きで、カルディといったらねコーヒーだと思うんですが、未だ飲めなくて、カフェモカぐらいだったら飲めるんですけども、あまり得意じゃないので紅茶が大好きなんですが、ダージリンエキス入りのマシュマロを購入しました。ちょっとこれもね安くなっていました。食べてみます。わあ、やばい、大好きな紅茶の匂いが、美味しそう。ちょっといただきます。見た目もね紅茶カラーでちょっと茶色っぽくなっています。いただきます。うん、結構紅茶だ。香りもすごく強いので、そのままの本当に紅茶の美味しい味がします。マシュマロ大好きなので、これも止まらない。この日はご飯を食べた後にカルディに行って、お腹空いてると色々買っちゃうので、できるだけね買わないような状態では行ったんですけども、ご飯を食べた後だったのでなぜかちょっと甘い系が多いんですけども、色々買ってみました。紅茶の隣にあっていいなと思ったのが、こちらの極み生姜の力っていうジンジャーシロップです。以前ね私銀座の神社に行ってジンジャーシロップにめちゃくちゃハマって、家でジンジャーエールね作ってた時もあるぐらい本当に生姜大好きで、最近ちょっと銀座の神社には行けてないんですけども、変わらずジンジャーエールは本当に好きで、外でソフトドリンク頼む時はだいたいジンジャーエールを頼んでしまっています。これもね牛乳とかあと紅茶とかにポンって入れて飲むといいみたいです。あと炭酸でね割ってもいいんですけども、今の時期はねあったかい紅茶の中とかに入れたいなと思います。生姜はねすごく体も温まるし、自分も本当に大好きなのでこちら使っていきたいなと思います。そしてじゃん、こちら
韓国海苔です。韓国海苔はね、カルディはかなり有名なのかなと思います。いつもね、前側に置いてあるし、こちら全然買ったことなかったので初めて買ってみました。今ね、甘いもの食べたからすごく食べたいんですけども、またチョレギサラダとかに入れたりとか、私好きなのでサラダに入れたりだとか、まあそのまま食べたりとかしたいなと思います。そしてあと韓国系ではあるんですが、じゃん、こちらのだしだです。コストコでね、買い忘れて家になかったので、ついでにカルディで買ってしまいました。牛肉だしの素ですね。私は肉じゃがだったり牛を使う料理をするときはだいたいこれを使ったりします。あと野菜炒めとかにさっと入れてもすごく美味しいので、かなり愛用していて使ってるんですが、今切れていたのでこちらを買っておきました。そしてこちらです。じゃん、海藻トロットスープ柚子胡椒風味。もうね、これ書いてあること全てが私の好きなものすぎて、夫が見つけてカゴに入れたものです。海藻も大好きだし、とろみ系も好きで、スープも好き、そして柚子胡椒も大好きです。これはモヘジのものみたいですが、これはね本当に美味しそうだなと思って買ってみました。朝ごはんとかもうパパって済ませたい時とかには、こういうインスタントスープすごく楽だし役に立つので、使っていきたいなと思っています。前はねちょっとクゼフクのこういう海藻スープを使ってたんですけども、なくなっちゃったので、こちらのスープにしたいなと思います。地味に朝はねインスタントスープを使うことも多いです。とこちら美味しそうと思って買ってしまいました。こちらもモヘジのものなんですが、カボス鍋にすることができるみたいで、カボスの爽やかな酸味が効いたチキンベースのつゆです。いやー美味しそう。友達がインスタグラムのストーリーでカボス鍋をね食べているのを載せていて、それを見て、あーカボス鍋いいなと思ってた時にね、カルディに行ったらたまたまあったので買ってしまいました。チキンベースの麺つゆなので、鶏肉系とかあと水菜とかね入れたら美味しいんじゃないかなと思います。またお家でやりたいと思います。あとこちら、これは夫が入れていました、コーレンセレクタクリブタランチョンミートです。なんか夫がランチョンミートが好きで、たまに焼いたりしています。私もそれが初めてで、20歳超えてからランチョンミートというものを食べたんですけども、すごく味が美味しくて、これじゃなくてね、どこだったかな、チューリップだかという名前のランチョンミートすごく好きで、自分で買って一人の時とかご飯勝手にね食べてたりするんですが、こちらを入れていたので、はい、こちらも購入してきました。あとはこれだ、じゃじゃじゃん、最近ヤムンセにハマっていてよく使っているので、こちらのナンプラー購入しました。ナンプラーは今ちょうど切れていたのと、家の近くのスーパーに売ってなくて、このタイミングで買ってみました。一番ね良さそうなものにしたんですが、24ヶ月熟成ナンプラーって書かれています。ナンプラーね、すごい独特な匂いなんですけども、私はすごく好きで、味も好きだし、生春巻き作った時とかもこれソースに入れたりだとか、ヤムンセン作ったりとか、最近ね割とちょっとアジア系の料理にハマっているので、こちら出番が多いなと思って購入しておきました。またヤムンセン作りたいなと思うのと、最近ね会った友達に動画見たよって言ってくれて、ヤムンセンすごく美味しそうだったって言ってもらえてね、すごく嬉しかったです。はい、こちらのナンプラーを購入してきました。であとはちょっとお酒なんですが、まず一つがこれもめちゃくちゃ美味しそうなんですよね。毎晩まではいかないんですけども、家でね一杯ぐらいなんですが飲むので、その時に飲もうかなと思います。じゃーん、長野県産リンゴ果汁入りのリンゴ酒です。これそのままでも割ってもいいと思うんですが、ちょっと濃いのかな、アルコールが 7% でリンゴ果汁が 50% 入っていて、すごく濃厚そうで美味しそうだなと思って飲みたいなと思います。でこちらともう一つお酒購入しました。それもすっごく美味しそう。なんかね、以前カルディのレモネードのお酒を買ったんですけど、それもすっごく美味しくて、こういう瓶タイプのものだったんですけども、なんかお酒飲んでる感覚じゃなくすごく美味しかったので、スッと飲めて割と早めになくなってしまいました。で今回はこの同じカルディのじゃじゃん、とろり梅酒にしました。
で、こちらは 8% ですね。こちらもそうなんですけども、割って飲んでもまあそのまま飲んでも割って飲もう、割ってかな、どっちもね割って飲みたいなと思います。とろり梅酒の方はノンアルコールの方もあったので、もしもねお酒が今飲めないよって方だったり、お酒苦手だよっていう方はそちらもいいんじゃないかなと思います。すごい飲みたいんですけど、車運転する可能性もあるのでちょっと今はすぐは飲めないんですけども、またお家で炭酸で割ったりとか、いろいろお湯で割ったり、今の時期だったりして飲みたいなと思います。カルディのこのシリーズすごく美味しかったです。お酒、あとこれのねみかんも売っててすごく悩みました。で、そのお供でじゃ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 ん、もうこれめっちゃ美味しそうと思ってすぐカゴに入れたんですけども、サーモンジャーキーです。ペルー産の厳選したトラウトサーモンを柔らかいジャーキーに仕上げました。ちょっと開けてみます。お酒飲みたくなっちゃうんですけど、あーいい匂い、美味しそう。じゃん、酒とばみたいな感じなのかな。すごい、でもペロペロンとしていて薄めです。いただきます。うん、ビールが飲みたくなるやつだ。私割とこういう甘い系のお酒も飲むんですけども、ビールが一番好きです。あー、これは晩酌のお供になりそうです。このこちらとかもお供にしたいなと思います。はい、ということで今回はこちらハルディね、購入品すべて紹介し終わりました。今回は結構お量は買ったんですけども、5000円で収まったし、すごくいろいろ美味しそうなものに出会えたかなと思います。バレンタインのねものもまだ置かれてはいたんですが、だいぶ桜だったり春っぽい商品に変わっていたかなという印象です。ちょっとここに載せきれてないんですけども、皆さんにもおすすめされてすごく人気の生ハム切り落としも購入して、お酒のお供として食べてしまっています。またいいなと思うものがあったら買いに行きたいなと思っています。ぜひ皆さんのおすすめも教えてください。ということで今日も見ていただきありがとうございました。チャンネル登録、高評価、その他の SNS やってます。ぜひチェックしてみてください。それではバイバーイ。